大変壮大なプロジェクト、そしてまた挑戦的なことでございます。我が国の科学技術発展や地方創生に寄与する重要なプロジェクト。成果の応用範囲というのがですね、格段に広がる可能性があると。子どもたちの世界観が広がるとかね、視野が広がる。次の世代に形として渡してあげることができる。世界中が集まる。しかもイデオロギーとか文化とか国境を越えて宗教も越えて地球の中の生き方としての一つのモデルケースなんじゃないかと。未知への探求は人類の普遍的な欲求です。古代インド、古代エジプトの時代から人々の想像をかきたててきました。そして今この謎解きに ILC国際リニアコライダーの出番がやってきたのです。 ILC は未知への探求を世界の人々と共有する人類の永遠の謎を解き明かす実験装置です。すべての物質は素粒子が集まり形作られています。私たちも地球も宇宙も、その誕生の起源は素粒子の誕生へと遡ります。では素粒子の起源はどのようなものなのでしょうか。宇宙はどんどん大きくなってるってことは観測的に分かっているので、ということは昔に戻ってみたら小さかったはずだ。で今138億光年っていうすごく大きな宇宙ですけども、昔にずっと戻っていくとこの宇宙全体が原子1個よりもずっと小さかったんだというふうに考えられています。でそうでないと今の宇宙が説明できないので、多分これは間違いないですね。で実は宇宙っていうのは面白くてタイムマシンみたいなものがあるんですね。例えばアンドロメダ銀河なんていうのを考えますと250万光年先にありますから、もしアンドロメダから誰かこっちを望遠鏡で見てると私たちまだ猿の格好してるわけですね。遠くの宇宙を見れば見るほど昔の宇宙が見えてる。ですから宇宙始まって138億年って言われてるんですけども、頑張って138億光年向こうを見るとまだ始まったばかりの熱い宇宙が見えるんです。ですからビッグバンやってるって今でも見えるんですね。だからビッグバンがあったっていうのはそういう話を言ってるだけじゃなくて本当に見えるんです。私たちが太陽を見ると太陽っていうのはものすごく熱くて濃い、ガスのボールなわけですけれども、あまりに濃いので光がずっと通ることができません。ですからどんなに頑張って太陽を見ても太陽の中心を見ることはできないじゃないですか。ですから太陽の表面を見るのと同じように望遠鏡でどんなに頑張っても見えるのはビッグバンの表面です。38万歳の宇宙よりももっと昔の宇宙を調べようと思うと望遠鏡では見えることができないので、どうするかって言ったらじゃあやってみよう。ビッグバンの時に起きてたようないろんな反応を実験室の中でもう一遍やってみれば宇宙の始まりがどんな姿だったのかっていうのが見えてくるんだ。実験室でビッグバンを再現する装置が加速器です。ILC は最先端の加速器。ビッグバン状態を再現して宇宙の誕生・成り立ちを明らかにします。現在世界の2つの研究所で大規模な国際共同研究が行われています。一つはスイスとフランスにまたがる欧州合同原子核研究機関セルンにある周長 27km の世界最大の加速器大型ハドロンコライダーLHC での実験です。もう一つは茨城県つくば市にある高エネルギー加速器研究機構の世界最高性能の電子陽電子衝突型加速器スーパーケック B です。しかしこれらの実験だけでは宇宙に存在する謎を解き明かすことができず ILC の建設が期待されているのです。
これまでの観測や実験により、私たちが理解できているのは宇宙全体のわずか 5% 程度だけ。ゼリービーンズで表すと、色のついている部分しか分かっていません。残りはダークマターとダークエネルギーと呼ばれていますが、その正体はほとんどつかめていません。ILC ができれば、この謎にも大きく迫ることができるかもしれないのです。ILC っていうのは本当に一番みんなが知りたいっていうところを正面から研究するっていう、そういう世界のリーディングマシーンということになります。ダークマター、ダークエネルギーっていうそういう謎のものの理由ですね、正体、理由で、それからさらにもっと大きな軸って、この時間とか空間といったものまで私たちは研究しようとしてるんですね。宇宙の一番大元のところにどういう仕組みがあるのか、これから宇宙どうなるのか、宇宙はどうやって始まったのか、私たちの体はどうやって何でできてるのかっていうのは、私一番知りたいことの一番基本のところ。世界中とつながって新しいソサエティ、新しい日本、新しい世界を日本が新しいモデルを作ることで引っ張っていくて、世界中が集まる。でしかもイデオロギーとか文化とか国境を越えて宗教も越えて、そういう人たちが集まって一つの研究をするってですね、これができるところってそんなに世界中ないんですよ。ILC は欧米、アジアが共同で設立する素粒子研究分野で初めての世界研究所です。その初期の段階から世界中の研究者が参加して検討を進めてきました。ILC とはインターナショナルリニアコライダーの略で、日本語では国際リニアコライダーと呼ばれています。地質や地形、社会インフラなどさまざまな条件から、専門家が20年以上にわたり慎重な検討を重ねた結果、東北の北上山地が世界の研究者が認めた唯一の建設候補地となっています。 ILC の装置は巨大です。全長およそ 20km、 将来的には 50km に及ぶ直線上の装置に拡張できるように、候補地には条件が付けられています。装置の両端から素粒子である電子と陽電子を超電導加速空洞を使って加速します。液体ヘリウムでマイナス271度まで冷やすと、ニオブ製の空洞が超電導状態になります。その中で電子と陽電子をほぼ光の速さまで効率よく加速し、正面衝突させます。するとそこは超高エネルギーのビッグバン直後の状態となり、未知の素粒子が飛び出してきたり、新たな物理現象が起こったりすることが期待されているのです。まず加速器を使って素粒子の世界を探るというのは、これ長い歴史がございます。でその中でやはりエネルギーをどんどん高くしたいと、実はアメリカがやりたいと言ってた時期がありましてね、でそれに対してそのイギリスも一緒にやりたいということで、むしろ、英米ですかを中心となって進めていたという時期も実はある。超電導加速器、それから非常に小さなビームという、これが2つが鍵になるんですが、この技術を次に持っていたのが日本であるというところから、なんとか日本で実現できませんかという周りの声もありまして、私どもの意欲もあって日本で提案することになったという経緯がございます。1990年代から米国、日本、ドイツでそれぞれ計画が提案され、技術開発が進められてきました。2004年には研究者の国際組織、国際将来加速器委員会 ICFA がセルンの大型加速器 LHC に続く計画として、電子陽電子リニアコライダー ILC の推進を決定。この決定の後、バリー・バリッシュ博士をディレクターとする国際共同設計チームが結成されました。約10年間に及ぶ作業の後、2012年に
技術設計書と経費算定書が作成されました。2013年には欧州、北米、アジアの研究者学会から電子陽電子衝突加速器で世界最高性能を実現した日本に ILC を建設することを支持する声明が出されました。一方、国内では2004年の ILC 計画の発足と日本の研究実力を受けて2008年6月に産学官政連携による先端加速器科学技術推進協議会が、7月には超党派による ILC 推進議員連盟が発足しました。これらの活動は現在の ILC 日本建設に向けての政府間での国際的な議論へとつながっています。 ILC の国内での建設候補地の選定は土木学会など学協会と研究機関、大学の協力を得て2000年頃から本格的に進められ、2013年には世界の研究者の統一候補地として北上地域が最適であるとの結論を得ました。地球の中の生き方としての一つのモデルケースなんじゃないかと、そういう意味のビッグバンの方が私は大きいと思いますね。人類が宇宙の謎に挑戦をする、そのために必須のものでありますが、それだけではなくて、これまではジュネーブ郊外のセルンでさまざまな研究が行われてまいりましたけれども、そこから、インターネットをはじめさまざまな技術が、出てまいりました。こうした最先端の国際研究施設を我が国に誘致をする、そして確実に建設をしていくという、こういうことはこれまで我が国でも一度も経験のない大変壮大なプロジェクト、そしてまた挑戦的なことでございます。当協議会は政産官学協力体制のもと ILC の技術的課題やプロジェクトマネジメントに関する課題、国際協力推進に積極的に取り組んでまいりました。我が国の科学技術発展や地方創生に寄与する重要なプロジェクトである ILC の実現に向けて引き続き力を尽くしていきたいと思います。ILC は本当に初めての国際大型研究施設を世界と共に作る。日本だけじゃない、世界が予算も出して人も出して本当に世界の研究所を作る。でアジアでも初めてという、科学と技術と社会のモデルを作っていくっていう、これはね、若い人たちにとっては本当に刺激になるどころか、やっぱり社会を変えていく一番のモチベーションになっていくと思う。ILC に関連する研究から最新技術が生まれ、さまざまな産業へ波及する効果が期待されています。今まで加速器を用いた研究は創薬や新素材、さまざまな工業製品の開発につながっています。粒子線であるとか X 線であるとかを利用しました医療装置というものがございまして、がん治療というところにですね、大きな力となってですね、今世界中のがん患者の方の治療に使われています。これは素粒子物理実験で開発しました加速器というものをベースに開発しております。外からX 線あるいはその粒子線を当てることによりましてですね、がん細胞をですね消滅させると、患者さんに優しいという治療法でございます。 MRI という装置がございます。これもですね、同様に素粒子物理の実験のですね、超電導磁石というものを使いまして、でその技術を利用していると。私どもはその素粒子物理の研究用のプロジェクトに参画するというところからですね、スタートしてございます。でこれらの技術をですね、今申し上げましたような医療の装置、超電導であるとか、あるいは加速器であるとかというものに適用しましてですね、粒子線治療装置でありますとか
MRI 装置でありますとかというものをですね実用化いたしました。 ILC というプロジェクトは素粒子における大きなチャレンジであると同時にですね、基礎研究開発というところに取り組みますとですね、成果の応用範囲というのがですね格段に広がる可能性があると。医療のみならずエネルギーであるとか、それから材料開発であるとか、あるいは産業のデジタル化とかですね、そういう面に大きな影響を与えるんじゃないかと。通常の工学的な施設を作るというものと違ってですね、基礎物理的なものの開発というところのですね魅力じゃないかというふうに思っております。セルンの技術研究者のティム・バーナーズ・リー博士は1991年に世界に情報を届けようと WWW ワールドワイドウェブを考案しました。これが現在のインターネット社会の始まりです。さらにセルンは2010年に大量のデータを早く解析できるようグリッドコンピューティングシステムを構築しました。まさにソサエティ 5.0 の中核となる IoT の先駆けです。さらに ILC の建設候補地域では多くの外国人研究者などの集結と地域の持つ多様な資源、一次産業、地元企業、食、観光などが融合し、人、物、情報が交流する世界的なイノベーション拠点の形成を目指しています。もし岩手にILC が誘致されるにあたっても、当社の技術力を少しでもねお力になれるんじゃないかなというところで大変期待を寄せているところであります。企業のみならず教育現場においても ILC の技術開発が行われています。 ILC によるイノベーションはここ一関工業高等専門学校でも芽生えています。ロボット工学を中心に研究している藤原研究室では加速器で利用するアクティブムーバーと呼ばれる装置の開発に取り組んでいます。東海市準備室ではこれまで全世界の研究者がまとめた ILC の設計技術設計書がありますけれども、これを東北地区に建設する場所に特化した実際の設計を実際作らなきゃいけないと、それをこれまでやってまいりました。子どもたちの世界観が広がるとかね、視野が広がるとか、いろんな夢が現実になっていくと思うんですよ。自分の可能性に挑戦して、そういう大きな機会だと僕は ILC 誘致実現は思っておりますので、ぜひ後にそういう子どもさんがたくさん出てきていただきたい。建設、それから設備そのもの、測定器、いろんなものがありますからね。いい技術を持った企業はたくさんありますのでね、どんどん挑戦していただきたいなと。そういう挑戦意欲をかきたてる僕は国際プロジェクトだと思っております。 ILC の東北誘致を目指す ILC100 人委員会が2018年6月29日発足しました。 ILC100 人委員会のメンバーである漫画家広金健志さんは、みんなに ILC のことを知ってほしい、アメリカシリコンバレーのような研究都市が東日本大震災で疲弊した地域にできるのは嬉しく、ぜひ実現してほしいと述べました。映画監督押井守氏が発起人となった応援組織 ILC サポーターズが発足しました。さまざまな著名人が参加して意義と認知度を広めるバックアップ活動を展開し、サポーター数は42万人を超えています。何よりも大事なのは、次の世代に形として渡してあげることができる理想の形なんだよね。それが ILC だと思う。The ILC is ready technically.
And from what I can see, Tohoku is ready to welcome the ILC, and we await a positive decision. The ILC is going to be the next big scientific project to help us to understand the nature of our universe. What is dark matter? What is dark energy? The ILC will make a big contribution to human knowledge. It will also serve to excite the young people into science. These flagship projects are the things that excite young people, make them interested in science, attract them to studying science. And Japan needs more scientifically trained people in the high-tech future. 小柴正俊先生は1968年に世界で最初にこれからの素粒子研究には電子陽電子衝突加速器実験が必要であると提案しました。電子陽電子衝突加速器実験の生みの親です。小林誠先生、増川俊秀先生も応援してくれています。素粒子の研究は自然の基本的な仕組みを明らかにすることによって自然に対する理解を深め、知識をより強固にするものです。こうして得られた知の体系は人類にとって重要な資産となるものと考えます。科学は発展すればするほど大規模、巨大化していくのは必然的なことです。高エネルギー物理の研究は日本人に合っていると思います。日本の高エネルギーグループは世界一流。実に素晴らしいことです。ILC を適切な時期に実現できれば、我々が分かち合う世界をよりよく理解するという科学者の使命を果たすことができます。適切な装置を適切な時期にということです。大きな発見の可能性を持つ装置ですので、短期間のうちに間違いなく世界的な研究機関に発展していきます。ほぼ10年間にわたって ILC の設計に携わってきましたが、まさにグローバルなプロジェクトでした。世界中の加速器の専門家が集まって7年間努力して ILC の技術設計を完成させました。まさにリニアコライダーを作る、そして研究できる体制が整っているのです。私自身は ILC が国際プロジェクトとして日本で実現することを望みます。ILC ができて世界中の研究者が集まり、さまざまな技術や知識が持ち込まれ、非常にダイナミックな場所になるでしょう。近い将来、日本が誘致を決断することを期待しています。